こんにちは、テリーです。こんばんは、ゆっくりです。ご視聴ありがとうございます。ありがとね。さて前回、緑の人に心機一転を強いられました。おかげさまでハート的にも満腹ゲージ的にも元気ハツラツです。かき集めたアイテムがパーになっちゃったけどね。いや、やっぱり考え直してアイテム回収に挑むことにしました。あら、死亡現場で湧いてた子供ゾンビはどうするの？作戦を練りました。前回までの簡易地図はこんな感じで、現在地はリスボーン拠点、クリーパーの犯行現場は南北通路4本目の中腹です。犯行現場までの道のりは必然的にこうなります。で、犯行現場の時間が進むのは現場が描画距離に入った時のはずですから、私が緑の枠内にいる間となります。さて、南北通路3本目上で、犯行現場の時間が進むのは赤いライン上にいる時です。これは普通に歩けば80秒で通過できますが、ここでわざと120秒かけて通過することで、犯行現場の子供ゾンビをほぼディスボーンさせてしまおう、という作戦です。それ、緑枠の通路でモブが湧いてたら、タイムオーバーでアイテムロストしそうよね。湧いたのがゾンビやクリーパーなら1分弱で調理できますよ。問題となってしまうのはスケルトンが湧いた時で、32メートル待機作戦で2分以上ロスするのでほぼアウトです。さてとりあえず、拠点から西に伸びた通路上の砂利をある程度採掘しておきます。ここならまだ現場は描画距離圏外です。なお、先ほど拠点を出たのは日暮れ時だったので、ここで2分ほど稼いで夜にしておきます。夜なら地上と地下でスボーンが分散して、通路上にモブがスボーンする率が多少なりとも下がるはずという考えです。なるほどねー。でもどの道テリーの運ならスケルトンが湧くんじゃないかしら。さて、簡易地図の赤いライン上を進んでいるところなんですが、見ての通りで、案の定無事に一番まずいところでスケルトンにスボーンされました。当たり前のようにアイテム回収作戦が頓挫したわね。いえ、まだ諦めません。普段のように2分待機したらほぼタイムオーバーですが、1分間の待機でも 50% の率でディスボーンするんですよ。2分の1の確率にかけてみます。無駄なあがきだと思うけど。さて1分経ちました。裏と出るか表と出るか。まあ実のところ、こんな結果になるんじゃないかなぁと密かに思ってたんですけどね。計画通りだったわね。でも、今道を引き返して赤いラインから出て待機すればまだ間に合ったりしないの？通路を戻ったら別のスケルトンが湧いてそうな気がしてならないです。どうせ結局計画頓挫する運命ですからもういいです。学習したわね。さてアイテム回収は諦めて赤いラインを抜けたところなんですが、またもスケルトンが当選簿です。まあもうどうでもいいんですけど。そして、南北通路4本目の曲がり角までやってきました。美味しそうなゾンビの声は2体、見えたクリーパーは2体ですが、食べようとするとどうせ隠れた3体目のクリーパーに襲われ爆死するんですよね。学習進捗が著しいわね。そしてようやく最前線、クリーパーの犯行現場まで戻ってきました。反省会です。録画データ確認した限り死んだのはこの場所です。爆撃跡から案外そこそこの距離がありますね。あの時手持ちのゾンビ肉4枚を食べきってハート回復してたら、ひょっとすると1人目の私は死なずに済んだのかもしれません。そしてプレイ中、なぜかこの真正面の洞窟の存在に気づいていなかったんですよ。録画データ見て、ほとんどのモブがそこから出てきてたことに気づいてかなり凹みました。真っ暗洞窟でうろちょろするのはほんと危ないです。ここからは初心に戻り、掘り進むのを優先して廃坑をぶち抜くことに専念する所存です。でも飢えてきたらまたゾンビを襲い始めるんでしょ。なお収集済みブロックですが、蜘蛛の糸ゲットは思った以上にきつそうなので、次は廃坑のブロックが本命です。
まずとりあえず6分で洞窟を掘り当てましたが、特に何もなかったです。さらに9分後にまた洞窟を掘り当てました。左に階段状に洞窟が伸びてますが、溶岩海があるので廃坑の構造ではありません。それから7分ほど掘り進んでいたところです。うおう、うおう、怖え、ゾンビの音で振り返ったら遠くない場所にスケルトンが湧いてました。ゾンビに助けられたわね。それから間もなく真っ暗な洞窟掘り当てたんですが、今度はスケルトンが近寄ってくる音が怖いです。でも念のためチラッと覗き込んで廃坑がないか確認しないと。うおう怖い。今よく撃たれませんでした。そして10分少々したところです。やっと土来たー。ここで土掘り当てたのはありがたいです。取りすぎたらまた死にそうなんだけど。最初はワンスタック程度に抑えておきます。それから3分してまた通路にモブが湧きました。今度はゾンビです。まあありがたく頂戴しますけど。今まで通路じゃ湧くの珍しかったのにね。海洋バイオームが近いせいかもしれません。せっかくなので落とし穴ワンブロックで調理してみます。そういえばゾンビが真上ジャンプしたの見たことないんですよね。お、いい感じです。寝ながら調理するのも趣があっていいですね。向こう側が見れるのは悪くないわね。よし成功。なんか調理の腕が上がった気がします。うわー手ぶらとか。金のゾンビの自覚はないんですか。そしてさらに3分後、また土を掘り当ててしまいました。見つけた以上は多少回収せざるを得ないです。ああ、これもう死ぬルートに入っちゃったわね。死なないと信じて2スタックほどまで採取します。さらに20分弱掘ったらまた土が出てきたんですけど、さすがにこれは罠です。回収しません。そしてついに、南北通路4本目を掘り終わりました。あら、廃坑はここで見つかるんじゃなかったの？廃坑は1本目から2本目、もしくは3本目から4本目か、それ以上で見つかります。さて中断挟んでゲーム再開したところです。今回は500メートル掘り進む予定なのでまだまだ頑張ります。ようやく廃坑が見つからないことを焦り出したのかしら。そろそろ見つけたいんですよ、本当に。満腹ゲージが溜まってる今はガンガン掘るべきなんです。それから16分東に掘り、まずは3本目スタート地点まで開通しました。しかし、向こう側なんで明るいのでしょうか。溶岩なんてなくてあるのはレッドストーンだけのはずなのに。時間的にとっくに消えてるはずなのに。本当についています。なんでまだついているんだろ。まあともかく4本目ゴール地点に戻ってきました。ここから西に64メートル掘って、そして5本目の南北通路を掘りにかかります。さて、あと1メートル掘れば5本目のスタート地点なのですが、少しおかしいことが起きてます。数分前から時々 FPS の値が30ほどまで下がるんです。この先に大規模な水流があるのかも。スポナーがあるんじゃないかしら。いえ、スポナーが動作するくらい近づけばモブの声が聞こえるはずですよ。そういえば前作のプレイで、落下死した巨大な穴の中にアイテム回収しに行ったら、途中で廃坑があって、アイテムは溶岩海の高さまで流れ着いていました。大規模水流には少し期待してしまいます。まあともかく南北通路5本目スタートです。あやや、いきなり溶岩。さて、溶岩海の洞窟を越えて掘り進んでいるところですが、やっぱり左側向くと FPS の値が大幅に下がります。ここで廃坑掘り当てられたら大きすぎる。時間割いて試し掘りする価値ありですね。さて結構頑張って掘り開けてみたのですが、モブの声からしてこの先に洞窟があるのは間違いないです。なんとなく西側の上の方かなという感じです。
さらに4分経過したところですが、なんか、高さ的に届かないところに洞窟がありそうな気配がしてきました。うおう、うおう、急に大きな音やめて。せめてあと1、2段、高さ制限が緩和してれば届いたかもしれないですけど。引き際でしょうか。これはさすがに悩ましいところね。さて通路上に復帰し6分ほどで、ちょっと珍しい洞窟に出くわしました。あちらこちらに溶岩流や水流が流れています。どう進むか迷いましたが、無難に天井や左側を軽く埋めておきます。水源かもしれない。なんか、久々に様々な色を見た気がします。そしてまた土発見です。適度に補充ポイントがあるのはありがたいんですけど、砂利が減ってきて焦り始めてるんですよ。砂利が欲しいです。さらに5分進んだところで、横に伸びた金鉱脈を見つけました。これ2つ鉱脈が繋がってるんですよね。鉱脈生成アルゴリズムが変わったりしてませんよね。ブランチマイニングに関わるのでちょっと心配です。そして4分後、また土を掘り当てました。なんかもう土ラッシュです。土ラッシュって何なのよ。さて、ようやく今回掘り進んだ距離が500メートルオーバーしたところで、今回はここまでです。洞窟が少なめだったのでガンガン掘りに行けました。そろそろ次回あたりに廃坑が出てきてもいい頃だと思います。テリーの中ではね。それではまたね。バイバイ。